バックステップの神様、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 バックステップ神様になる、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 めっちゃ神様になってる。はい、というわけで、城の前まで来ました。今ちょっと、なんか修学旅行のクラスの集合写真みたいな体勢でちょっといますから、今俺は一人です。俺一人です。かわいそうです。かわいそうな感じで一人でポツンとこういう集合写真みたいな感じで立ってます。多分、編集でいろんな人の顔もね、上に出しそうと思うんですよ。休んでいたみたいな感じで。休んでいた時に人の、卒業アルバムの時のみたいな感じで、貼っておくと思うんで。というわけでまあ、ここに来た理由はただ一つ、この城の、このクエスト、オレンジって言ってました。これですね。紫なんなんこれ。紫も受注できるってはできるとこなんだろうか、これ。クエストスタート的なのがある。ってことはこれあれか。これ下級、オレンジが下級でこっちが上級みたいな感じなんじゃ。ステップアップするシステムなんじゃ、モンハンみたいに。なるほど。この王様も、ちょっといろんな感じでレベル分けとんじゃ。じゃあ早速クエスト受けてみましょい。まずは話から。ん？アンドリューさんの紹介でここに来た？わかりました。今用意できるクエストは、海底研究施設の調査です。わ、すごいな。いきなり海底潜らされるん、これ。つまり。海底潜らされるんじゃ。早ないか。俺初めて来たのにさ、そういうニューカマーにさ、いきなりやらせるようなやつじゃないよ。だいたい研究施設ってことはさ、そういうなんかガーディアン系のロボット出てくるでしょ。俺そういうマイクラで相手したことないんですけど、だから銃撃たれたらさ、ちょっとスターウォーズみたいな感じになってくれん。ピュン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 ってさ、なんかビーム飛び交う戦場みたいなところ行きたらないよ、俺。今、このゼノビアを敵対している者たちの研究施設です。今の時期はあまり兵士はいないと思いますが、テラッポにお気をつけて。なんでお前らさ、兵士はいないと思いますがって、次情報入っとんなだ。敵の情報だだ漏れしたんじゃないか。兵士はいない時期って何なんだ時期って。研究施設にそんな時期とかあるの。クエストを開始するには、横のボタンを押して、依頼書をもらってください。その依頼書をそこのホッパーに入れればクエストが始まります。なるほど。その後、そのホッパーにあまり依頼書以外のものを入れないでください。故障の原因となりますまで。何お前、そういう現実なところを言うんだ。入れたいな。入れたいな。この焼き豚入れたいな。詰まるところ見てみたいな。でも詰まったら多分あれやな。ゲーム進まんようになりそうな気がするけんな。どうすればいいんやっけ。これ？これやな。もう、クエスト、海底研究施設の調査。なるほどね。今ちょっとね、クエストの前ってことでね、竹に撃たれて精神を統一してます。俺めちゃくちゃ武士道。ちょっと溺れかけたやないか。溺れかけてないか。茶葉のために一回溺れて死ぬとかさ、ありえんし、マジありえんし。じゃあ行ってみましょうか、早速。あ、待った。
ちょっと待って。俺はクエスト、海底のクエストのあの、この受注のトークンみたいなやつ、手に持ったままさ、これ、滝浴びたけんさ、めっちゃ濡れてるんですけど、ビロンビロンになってるよ、これ。受注の願い、受注願いって言うんかな、クエストのやつ。ビロンビロンになってきたんや。乾かしてこいよ。多分、ホッパー入らん、これじゃ。いやー、だいたい乾いたけどさ、だいたい乾いたけど、これビロビロになってるな、まだ。乾いたけど。これでホッパー通していけるんかな。あー、すいませんね、ちょっと店主さん。ベテランの鍛冶、刀鍛冶さん。ちょっとね、ホッパーにね、ホッパーに入らんかもしれんけどね。この依頼書っていうか、なんというかよ。ホッパー入らんかもしれんけどね、乾いとかな。うん、これで通るといいんやけどね。通るといいんやけど。トランガだとちょっとクエスト受けれんようになるけどね。うーっす。ちょっとね、依頼書ちょっと、滝に打たれとったらね、ちょっと、水で濡れてビロンビロンになったんですけど、ちょっと一応乾かしてきたんですけど、いけるかな、いけるかなって思うんですよ。でも、ちょっと詰まったらすいませんね、詰まったら。詰まったら異物入れようわけじゃないんですよ。一応さ、ちゃんとクエストの受注の、受注、依頼書だ。依頼書か。依頼書を入れようとしてるんですよ、依頼書。けど、ビロンビロンやけんな。ビロンビロンやけん。乾いたけど、ビロンビロンやけん。いけるかな。あ、いけた。よかった。いけた。クエストに出発します。いけた。ビロンビロンだったけど、いけた。なにこれ。あ、転移してくれたんじゃ、クエストに出発して、ここがベースキャンプ的な感じになるんだ。夜なんで寝とこう。すげえ。海底遺跡じゃないわ、遺跡じゃないわ。海底の研究施設攻めるってか言いよったけどさ、本当に海のど真ん中にさ、送られてきよったで、俺。すごいところ送られてきた。これで帰れんかったら泣く。方位地震とか聞かんかったら泣くで、俺。ちゃんと返してくれるんだろうか。俺迷子のまま、遭難したままにされてないだろうか。多分さ、研究施設があるってことは帰りやすいところにあるんだろうなって思うんやけどさ、これどうすればいいんだろう。あ、チェストの中身とか。あ、やっぱり、なんかレンガある。このレンガなんか意味あるんだろうか。意味あるかわからんけど、もらっとこう、このレンガ。なんかの時に意味立つかもしれんしさ、このブラックのおかげで助かったみたいな展開あるかもしれんけどな。うん。ここは海底研究施設の調査拠点です。ベースキャンプ的な感じだな。この拠点を出ると、海底に道しるべとして、グローストーンを置いておいたので、それを辿って研究施設まで行ってください。ははは、バリバリ攻める気満々やないか。次回、ようバレんかったな。なんかグローストーンで道作られてるぞ、みたいな。道しるべ作られてるぞ、とか、よう思わんかったな、研究施設の奴ら。鈍感すぎるだろ、研究施設の奴ら。あ、便利やったけんさ。城側が、町の敵側がさ、置いたものって気づかずにさ、ジェルムンラも利用しとったんかな、もしかして。便利だったけん。研究室内を探索し、ヤテラの開発している兵器の機密書類を転送装置に納品することで、クエストクリアとなり、報酬を渡し、帰還します。なるほど。書類ね。あ、なんかもう危ないもんがあるけん、それを闇に葬るなり。あ、でもさ、ゼノビアの国王がさ、もしかしたら悪どい人間でさ、その設計図機密書類か。機密書類を見つけ、さ、悪用しかねんけんな。俺、この依頼やっていいんだろうか。俺、ちょっと、世界を敵に回すような、クーデターを受ける、クーデターで攻められるかもになりそうな気がするんやけど、俺、大丈夫なんかな。まあ、いいや。心配は後でしょう。この本置いていこう。よっしゃ、行きますわ。大コンボ。この力が発揮される時です。グローソンって言おったな。グローソンか。あったあった。グローソン、これやな。これを辿っていったら、研究施設か。目立つよ。グローソン目立つよ、普通。夜になってたらめっちゃ光るもん。ようバレんかったな。え、なにこの道しるべって。あ、そうか、所長が置いたんだな。ここまで来やすいように。なるほど、所長が置いたな。俺たちも利用させてもらおうみたいな感じで、軽い気持ちでおったんやらな。
まさかこの道しるべをたどって俺みたいな依頼主が攻めてくるとは思わずに、プップップあのやつが最後なんつかな、あれかな、あれのところに入り口があるな。暗いけどちょっと一貫息継ぎして、ちょっとめっちゃ深いところあるんやな、研究施設。そりゃこの書院たちも、書院っていうか助手たちもさ、ここに来るのはすごいだるいことだろうな。なんとか支部の一つだったらしたらな、この支部には行きたくないみたいな感じでさ、会社訪問の頃から思っとっただろうに、別の支部がいい、ここだけが嫌みたいな感じで思っとっただろうな、新入社員。なんこれ、2キーズ、鍵を2個入れる。鍵2個あるんだ。この2つの方向やな。